あの子がいたき。俺が小2で8歳の頃の体験。よくある話だが茶受けにしてくれ。俺はその当時、週末や祝日になれば、兄貴と一緒によく祖母の家に泊まりに行ってた。田舎だがかなり広い家で、何でもなくなった祖父は、代々近隣の土地を持ったお金持ちだったみたいでな。山とかたくさん保有してて、まあ平たく言うと地主みたいなものだった。なので実家付近に住む古い人間には俺の祖父を知らない者はいないくらいで、亡くなった〇〇の孫ですって言えばちやほやされるような、ちょっとした子供なりの虚栄心を満足させてくれる環境だった。昔よくしてもらったという理由で、駄菓子屋では1日3個までお菓子無料でくれたりね。無論、俺と兄貴が調子に乗って毎日たかるような真似をしなかった、というのもあっただろう。まあ前置きはともかく。これはそんな田舎のお盆の時期の体験。うちの田舎ではお盆になると決まって親族一同で集まり、祖父やご先祖様の墓参りをするのが恒例。俺と兄貴は祖父からの直系の血筋というのもあり、かなり可愛がられていた。というか他の親族には孫とかが少なく、こういう行事にも進んで参加する子供もいなかった。俺たち兄弟はさぞいい子に移っただろう。まあそんなこんなで、昼は墓参り、夜は実家で宴会というのはお決まりでした。夜中になってもそれはずっと続いてて、兄貴は先に寝てしまった。俺はなかなか寝つけなかったから、縁側で鈴虫の鳴き声聞いたり、遠くに見えるホタルとか見て一人で喜んでた。しばらくして、遠くに白い何かが見えた。光ってるわけじゃないけど、夜の暗闇の中にいるそれは、はっきりとした白い何かだった。お盆の時期、夜、そしてすぐ近くにはお寺、と、ここまで条件が揃えば子供にだってわかる。あれは幽霊だってね。でも、不思議と怖くなかった。縁側のすぐ後ろでは大人たちが酒を楽しく飲んでうるさかったから、とかじゃなく、なぜだか怖くなかった。ぶっちゃけ霊感とかそういうものがない人間だったから、そういうのに対する恐怖感が薄かったとかもあったのかもしれないな。よく見るとその白いのはワンピースで、幽霊が小さな女の子だってわかった。当時の俺が見て小さいと認識するくらい小さな女の子だった。顔はなかった。何にもなかった。のっぺらぼうだったんだ。でも、怖くなかった。俺は縁側にあったサンダル履いて、無謀にもその子に近づいていったんだ。今なら絶対できないくらい、無謀というか無知というか、まあ恐怖感がなかったからできたんだろう。そうすると、女の子は背を向けて走っていった。正確に言うと、走ってるんじゃなく、滑るようにというのかな。女の子は寺の方に向かっていた。俺は大人に見つからないようにして、その子を追いかけて寺に入った。その寺は規模こそ大きいが、あるのは墓石ばかりの、飾り気のない典型的な田舎の寺だ。さすがに夜の寺は不気味で、その時になって思い出したように怖くなってきた。裏門から入りその子の背中を追いかけていくと、墓場の中心にある巨木までたどり着いた。大人が七八人手をつないでようやく輪を作れるくらいのかなりでかい木。これがまた夜になると、凄まじく不気味で恐ろしかった。ビビりながら周囲を見回すが、そののっぺらな女の子はいない。ふと、上を見上げると、女の子は木の上にいた。太い枝に腰掛けて、じっと俺を見ていた。近くでよく見ると、手足の先端がなく、藁人形みたいな感じで、かなり不気味ないでたちだった。でも、やっぱりその女の子自体は全く怖いとは思わなかったんだ。俺とその子は、長いことそのまま見つめ合っていた。しばらくして、俺がいなくなったことに気づいた大人たちが大慌てで寺にやってきて、軽く怒られてその夜は帰った。帰りがけに振り返ると、
もうその子はいなかった。次の日の昼間、俺は寺に遊びに行った。そこの年取った坊さんに、〇〇の孫です、と、決まり文句言って頭を下げたら、祖父をよく知っていると言って、懐かしみながら話を聞いてくれた。8歳の子供の下手くそな説明にもかかわらず、坊さんは、うんと納得したようにうなずいて、そりゃきっとバツバツさんとこの〇〇ちゃんだな、と聞かせてくれた。聞くところによると、数ヶ月前に、女の子が病気で亡くなったらしい。病名は教えてくれなかった。その子はいつも元気いっぱいで、小さいながらも山に登って遊んだり、お気に入りだった、あの木によく登っていたんだって。んで、着ている服はいつも白いワンピースだったらしい。盆の時期に帰ってきたはいいが、何やら楽しげな声に誘われて、ふと君の家を覗いてしまったんだろうな。と、坊さんは言ってた。怖くなかったということも伝えると、そんなことする子じゃなかったからね。と言っていた。寂しいからって生きた人間を連れ帰るような真似はしないってことかと、しばらくして分かった。しかし坊さんはこの後、恐ろしい事実を俺に教えてくれた。君が取り憑かれなくて、本当に良かった。俺を払いできねえから。え？ほんと取り憑くような悪い例じゃなくて良かった。坊さんの苦笑いを見ながら心底そう思った。ちなみにその子は翌年と翌々年、盆の晩になるとその巨木に現れ、その度に俺たちは何をするでもなく、ただ見つめ合っていた。でも、その後の年からは、女の子を見かけることはなくなった。なぜなら、その巨木は切り倒されてしまったから。家や寺の周り、遺産で分けられた祖父の土地を親族が売って、ゴルフ場とか老人ホームが近辺に作られて、よそ者が頻繁に出入りするようになったんだけど、幽霊が出るってのが具合悪くなったらしい。今でも墓参りするたびにあの木の切り株を見ると、あの女の子を思い出して、なんとなく寂しい気分になる。人形と泥ママと人形。夫の実家で2世帯同居してるんだが、玄関横のスペースに日本人形が飾ってある。これは義母が若い頃に義父からもらったもので、今はもう亡くなってる義父の形見のようなもの。それが一時期、盗まれて亡くなった。義母はものすごく落ち込んで、あんなところに飾るんじゃなかった。なんて言ってたが、一週間ほど経ったある日、その人形が玄関の外に立ってた。義母は、人形が帰ってきた。って、大喜びだけど、私たち夫婦は、人形怖えー、ってビビり気味。玄関じゃまた取られちゃうからと、それ以降リビングに飾ってたんだが、また事件が起きた。娘と同じクラスの子の母親が、うちに全く同じ人形を持ってきたんだよね。娘の学校の行事関係で何度かその人を家に入れてたことはあるんだけど、すごい青ざめてて、その理由を聞いて、またビビった。人形を盗んだのはこの母親だそうで、高そうだし可愛かったから取ったんだと。盗んだ後、うちに全く同じ人形があったから、買い直したのか？と思ったらしいけど、私から、盗まれたのに玄関の前に立ってた、と聞いて焦って家に帰ったが、盗んだ人形は変わらず子供部屋にあった。なら、戻ってきた人形は？と混乱。そして今度は注意深く我が家の人形を観察すると、同じところに傷があるのを発見した。どういうこと？何これ怖い、という感じで、家に置いておくのは不気味だけど、捨てると呪われそうで怖いから、と思って、盗んで申し訳ない、と、我が家に持ってきたらしい。今、その人形が見たい、義母の部屋にある。どっちが本物かわからないので、
しょうがないから2体とも飾ってるんだけど。さすがにこれには義母もビビってる。お狐様が守ったのは、小さい頃からずっと、部屋の隙間から動物が私を見てる。幼稚園の頃に気づいた。引き戸や引き出しの1、2センチくらいの隙間から、じっとこっちを見てる。実家にいた頃は、近所のお狐様のお社の掃除とか、巫女の役とかもしてたから、もしかしたらそのお狐様が見守ってくださってるのかもしれない。大学の寮は G とカビだらけだったけど、どっちも私の部屋には一度も出なかったし、隣の部屋から火が出た時も、火元の反対隣には盛大に飛び火したが、うちは無事だった。阪神淡路大震災の時、台所からすごい音がしたから見に行ったら、なぜか広辞苑と英和辞書が床の真ん中に落ちてた。よく見たら、ガス台に夜間をかけたまんまで、やべえと思って火を止めたとこで揺れが来た。どっちの辞書もいつもは机の上の本棚に置いてあるから、お狐様が助けてくれたんだと思う。そういうことが結構重なってるので、たまに食べ物をお供えしてる。備えた日の晩はラップ音がしたり、急にブレーカーが落ちたりするけど、次の日に仕事から帰ってきたら、お供え物が減ってたりする。備えた中で好きなものに順位付けすると、ハム、白あんの饅頭、超えられない壁、油揚げ、ぽい。どうもうちのお狐様はあまり油揚げがお好きでない模様。で、この前の地震の時、コーヒー飲みながら原稿やってたら、ちょうどトイレに行った時に震度4が来て停電した。原稿がコーヒー漬けになってたらどうしようかと心配で仕方なかったが、トイレの外でグラスが割れる音がしたから、電気が戻るまでは動くに動けなかった。狭いトイレで涙目で立ったり座ったりしてたら、足に何かが触れた。手で確かめてみたところ、原稿だった。ドアの下の隙間から差し込まれてた。電気が復旧して部屋に戻ったら、案の定机はコーヒーの海。すごくありがたいんだが、原稿の内容が、汁だくものだったことを考えると、なんだか申し訳ない気持ちになる。